Próximo assunto. ザコどもをけちらし、国用の城を奪う。行くぞ。まずはあの城を取りましょう。決めました。そうすれば必ず敵は投入しますぞ。戦いが望みとあらば容赦せぬぞ。私は知略にも長けているのだ。広がらぬうちに立て直せ。無策で済まされる義務がある。ここで奇襲とは。存在ですな。たるもの、常に一手先を読む者よ。ここで奇襲とは。城を奪われ戦に敗れてはよ。中育殿が敗走しました。何、状況不明。門を開け。祖父の軍を打ち払うぞ。城内の加工店はあたかも同時に一息に落ち城を制圧しましょうぞ。このの城を奪うだ。いいやろどもだ。このわしが残らず叩き出してやれ。どんどん行きますぞ。いいぞ陳牛、なかなかの任せっか。上々の仕上がりですよ。お前が相手か。私の勇士よ。いいだろう。無策で済まされる意味がない。無策な手を使いおるわ。わしの留守を狙うか。陣中の差し金か。まるで獣のような男よ。常に一手先を読む者よ。お前、迅速な手を使いおるわ。私は知略にも長けているのだ。ここで奇襲とは。今こそ好奇を決まる。上等の仕上がりですよ。さて、どんな感じでぶっちぎってやろうか。超王徳の前に立つか。ならば撃つのみよ。素晴らしきお働き。上々の仕上がりですね。
こそ好機。上々の仕上がりだ。ではない。敵将討ち取った。呂布ごときに領土を奪われるとは、わしは野獣以下の器であったか。